日本で初めて天下統一を成し遂げましたのが豊臣秀吉。まあ日本一の男でございますから、何でも好きなものが食べれる。特に宴会好きでございますから、三階の珍味を並べましてのどんちゃん騒ぎ。ところが秀吉はいつもこう言っていた。はあ、確かに三階の珍味もうまいが、どんな料理よりも麦飯がうまい。この麦飯が秀吉のエネルギー源となりまして、天下統一を成し遂げたのでございました。これからは麦餅でダイエットではなく、麦飯で下克上、こんなものが流行るかもしれません。本日は秀吉と麦飯と題しました一席の講談、どうもありがとうございました。